Hey, what's up guys, Kazuto here, and if you wonder why am I leaving the last episode of this kinda out of nowhere, because after that, actually, my game crashed. And as you know, on the last video, you see, my last setting is all the way. Actually, I'm glad it's still in the this dungeon. But it's all the way there, and Tiara level is still 9. So I have to run it all over again, like last time. Yes, so that's what happened on the last phase. Actually, I'm kinda sad and angry because it's just the last safe area in front of me, and then bam! My game crashed. Why though? Why would you do that, game? I wanna cry. This is right around here, and then bam! The game crashed. It happens every time. Not every time, but sometimes. You have to use this. I think I know my Tiara damage, the weapon damage is not good, because Tiara specialty is magic. So magic. I need to use magic, not the skill one. Well, anyway, let's go. Or should I save first? I did save last time. とうとうワイの番まで来よったが、手加減してやりたいところやけど、あいにくそんな器用な真似はでけへん。悪いが全力でやらせてもらうで。おっしゃー、テンション上げてこかるぞ。おおなんだこのうざいやつは。こんなうざい敵初めてだわ。ごめんなさいね、うちのガルドちゃんがご迷惑をおかけします。妖精に甘やかされてるし。おいおい、覚悟しや。ほな行きまっせ。あとっとと片付ける。行くぜ。ラックレスモード、行くぜ。おお、I need to get serious. Attack effect. Hey! Flame Assault. Yeah, yeah, yeah! I'll show you! Yeah, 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 yeah! Yeah, yeah, yeah! There you go. Let's go! Just not. Don't you? Yes, yeah! Oh! Terrorize! Quite good about this. Almost again, healing me. Fairize sequence complete. 進完了。 Attack effect. Shooting slash. 行け。とどめ。一緒上がり。お。やっぱ俺って強いかも。ワイの負け。アンさん。恐ろしく強いな。お前もなかなかのもんだったぜ。
チ、無様な野郎だ。ザン君、負けてもうてほんますんません。ワイもフェンサーの端くれや。覚悟はできとるで。覚悟だと？一丁前の口を聞くな、虫けらが。アンさん、なんで？俺は勇者だ。悪しき者を打ち倒し、民を救う。俺と戦え、ザンク。いいよ、いいよ、お前いい。食っちまいたいほど可愛いぜ。なんなら本当に食ってやろうか。行くぞデラ、ピューリーフォームだ。Oh, what the? なんだ、あいつの姿は。あれもフューリーフォームなのか。わかんないよ。そもそも私記憶喪失だし、あんな反則臭いの知ってるわけないでしょ。もしかしてフューリーに手を加えて融合係数を高めている。調べてみたい。うっとうしいぜ。これからだぜ。やらせてもらう。 Oh my god, what the fuck did you see that help? マジか。さーてと、これからだぜ。It doesn't work. Oh my god. Yeah, I'm gonna die. まだだまだだ。泣け、叫べ、苦しめ。血だ血だ、血の雨だ。世界中に血の雨を降らせてやる。殺せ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 。負けてたまるか。ファング、ここは一旦逃げましょう。何？悔しいけど今のレベルじゃあいつに勝てないわ。勇者が敵に背中を見せられるか。バカ、いつまで勇者気取ってんのよ。無理してカッコつけたって死んだら意味ないでしょ。逃げるわけにはいかねえ。ティアラのやつを置いて逃げるわけにはいかねえんだ。それはそうだけど、あんたは死んじゃダメなの。あんたに死んでほしくないのよ。逃げて、逃げてよファンク。来やがれ。お待ちなさい、この腐れゲド。ああ、てめえどうやって力を。簡単なことです。私は助けを待つだけのひ弱なヒロインではないということですわ。ヒロイン？誰がよ。ヒロインは私よ、あたし。でも無事でよかった。たく、失敗させやがって。タンクさん、これを。これを。この雨薄みやがったな。まあ、盗っ人だけだけシートはこのことですわね。あなたと一緒にしないでください。私は村人たちから正式にフューリーを託されたのですわ。すげえパワーが湧き上がってくる。これがソルオール村のフューリーなのか。さあファングさん、そのフューリーの力を利用して腐れゲドウのザンクを打ち倒すのです。よし、来いアリン。うん。待たせたなザンク。ここから反撃開始だ。ヒューリーを奪われてしまうとは、責任取れよザンク。てめえら、この俺をコケにしやがって。もうこの試合なんざどうでもいい。全員ぶっ殺してやる。
now we're back. Nice. Okay. Before we go further ahead. What's this? Okay, absorb the magic, confuse potions, stop. This is good. Maybe I can do that. Just maybe. Here we go. This four, five. Just no. I forgot about this. No. Not that. There. You there, and you there, and Harley should go here. There you go. Now. 行きますわよ。キュイ。本気で来いよ。お覚悟を。You got two. I forgot about that. Can I stop him? Magical effect. Stun. Support しよう. Oh, miss. Attack effect. Meta. Flame assault. We can fight. いきますわ。怪我しません。行けー。マジか。本気で来いよ。詳細データを。アタックエフェクト、エクストラショット。こいつを。おお。いい感じだ。やらせてもらう。Look up at this. Almost. A game? Really? Me? Fairize sequence complete. Why? I'm always forgetting this. This is. Should I do? I forgot what should I do. Yeah. So I need to use this. Fine. 使って。始めます。I need to prepare for something. I think there's gonna be something huge coming. When Zhang said that, いくぜ。I need to prepare.アタックエフェクト、メタ、フレイムアサルト、ギリ、お、セレ、まだまだだめ、おの、アタックエフェクト、ダブルアサルト、準備はいいね、おうよ、こっち、当然の結果だ、来ますわ、ちょっと待って。さてと。What? Go for from what?
アタックエフェクト、クレイのアシャル。飛ぶよ、はい。そらそら。そらそら。うわありゃ。なんか重し。このデータ。詳細データを。アタックエフェクト。どうして？ダブルアサル。どうして？行くよ。いいよ。こいつも。そうだ。どういうこと？さて。解析しなきゃね。バカだ。この俺が、このザンク様が、こんなやつに。これが最後の一撃だ。ここから消えちまえ。やった！宇宙の果てまでぶっ飛ばしてやったわ。お見事ですわ、ファングさん。キュー。男をあげたな、ファング。かっこいいじゃん。あのザンクが破れるなんて、直ちに報告せねば。帰るぞ、ビビア。はーい。撤退だ。引け、引くのだ。見て、ザンクの手下が逃げていくわ。ファング、あんたこの村を救ったのよ。正真正銘の勇者になったのよ。村の人たち、あんたに感謝するわ。いっぱいごちそうしてくれるわよ。どうしたのよ、喜びなさいよ。やっぱ勇者なんて柄じゃねえわ。肩凝るんだよな。村人たちが来る前にとっととずらかろうぜ、ファング。確かにファングさんに勇者は似合いませんわね。ファングさんはファングさんですわ。俺がごちそうを作ってやるか。そんじゃ帰るとしますか。ちょっと待ってーな、ファングの旦那。お前は誰だっけ。ズコー、ガルドや、ガルド、ガルドガルムゾームや。さっき旦那と熱いバトルを繰り広げたフェンサーや。ああ、そうだったな。ザンクをぶっ飛ばした一撃、正直スッとしたで。わいな、あいつの残虐ひどっぷりにはほとほとアイスをつかしとったんや。ほいでな、わい、決めたんや。今日から旦那についていくで。は？敵のわいを助けた旦那のバカさ加減に惚れたんや。ダメ言われてもついていくで。ちょっとファング、本当についてくるよ。どうするの？要するに俺の弟子になりたいんだろ。いいんじゃねえか。本気ですの？大きに、ファングの旦那。うちのガルドちゃんをよろしくお願いします。ま、せいぜい俺の元で腕を磨けよな。皆さん、ワイのこれからの活躍期待しとってや。にぎやかになりそうだね。I'll join the party. What? What again? Oh, close things. Nice. I mean.みんな、静かに聞いてくれてありがとう。マリアノ先生、すごく綺麗でした。せや、ずっとマリアノ先生に見とれてたもんね。うるさいな。ありがとう。せやはまた背が伸びたのね。すっかりたくましくなったわ。シュホは髪を切ったわね。とてもよく似合ってる。お人形さんみたいよ。アンは体の調子がいいみたい。わあ、ピクニック行きたい。でも、どうしてマリアノ先生はいつもみんなのことがわかるの？もちろんみんなのことが大好きだからよ。私にとってみんな一人一人がとても大切な存在なの。だから悲しいことや辛いことがあったら私に言ってね。きっと力になるから。マリアノ様、そろそろお時間が。わかりました。チェ、詐欺のケチ。自分がマリアノ先生と二人きりになりたいだけだったりして。な、
我々マリアノ様親衛隊は決してそのような低俗な感情を持ち合わせておらん。ほら、子供相手にムキになってはいけません。皆さん、またね。はーい。弱い、弱すぎる。悲しいほどに私の悲しみを喜びに変えてくれる者はいないのか。悲しいかん…お、コペラルス。バーナード補佐官、我がドルファホールディングスの本年度の収支決算はどうなっている？は、社長、昨年に比べ 20% 前後の収益増が見込まれております。何年もかけて地域密着型の優良企業という顔を貫いてきた甲斐があったな。はい、では予定通り大規模な人員増加を実施いたします。我が社のますますの発展のために。うん、だがこれはまだ我が野望の第一歩に過ぎん。いずれ我が社の名が全世界に轟くまで進み続けるのだ。頼りにしているぞ、バーナード。お任せください。私も力を尽くします。個人をはじめとする我が社の慈善事業のおかげで企業イメージは優良です。人々は我が社をクリーンな企業だと信じきっています。我が魂は剣にあり、この剣は社長への忠誠の証。必要あらば邪魔者は斬る。我らの裏の力を使えば不可能なことなどありません。分かっておる。お前たちのおかげでフューリー収集も順調に進んでおる。全てのフューリーが揃った時、わしの野望は完成するのだ。大変です、社長。何事だパイガ、社長の前で想像しいぞ。失礼しました。ですが思わぬことが。ザンクが倒されました。何？ザンクが？ザンクほどのものを倒すなんて一体どんな相手なんでしょう。私、興味がございます。面白い。我が魂は強い敵を求めている。会ってみたいものだな、そのものに。一体誰にやられたんだ？はい、ファングとかいう小汚いやつでして、こいつがめっぽうデタラメに強いんですよ。ファング？それでお前は戦わずして逃げ帰ったというわけか？情けないわね。あ、いえ、私も善処はしたんですよ。そもそも深入りはやめとけと、あれほど耳たこで言い聞かせたのに、ザンクときたら。お前は戦わずして逃げ戻ったのかと聞いている。いや、その戦おうとは思いましたよ。でもまずその前に会社に報告した方がいいかと。バカモン！貴様、フェンサーのくせに何をやってるのだ。貴様のような脳なしの臆病者などドルファにはいらん。クビだ、さっさと出てけ。クビだけはご勘弁を。家には女房と3人の子供が待っていますし、家のローンだってまだ30年以上あるんです。お許しを。何とぞもう一度だけチャンスを。お前の女房なら我が社のパーティーで会ったことがある。確かなかなかの美人だったな。仕方ない、女房に免じてもう一度だけチャンスをやろう。社長の大きな心に感謝するんだな。ですが社長、このままでは示しがつきません。次のボーナスはカットした方がよろしいかと。よし、それで行こう。女房に殴られる。しかし社長、ファングなる者、ザンクを倒すほどの手だれなら我が社の計画の妨げになる恐れがあります。早めに手を打った方が良いのでは。ふん、そうだな。パイガ、そのファングとかいう男を調査しろ。隙あらば殺せ。そしてヒューリーを奪え。はい、早速。我がドルファの悲願は誰にも邪魔はさせん。いいな、お前たち。
ドルファに栄光あれ。キャハハ、見つけた、フューリーだ。やっと見つけたぜ。さすがに手ぶらじゃドルファに帰れねえしな。ファング、必ずぶち殺してやる。俺を倒したツケ、どんな卑怯な手を使ってでもその体に払わせてやるぜ。お前の手足、妖精、女を大事なものから奪う、順番にな。そして最後にあいつの命だ。今日は雲の流れが速い。嵐が近づいているようだ。なんだてめえは、フェンサーか。あなたには聞こえませんか、小さな鳴き声が。はあ、何言ってやがる。頭から切り裂くぞてめえ。聞こえませんか、あなたが手にしようとしているフューリーの鳴き声ですよ。あなたのものになりたくないと泣いている。貴様、俺が誰だか分かって口を聞いてるのか。俺様の名はな、バカな、俺がキャハハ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 、負けちった。死にたくねえ、死にたくねえよ。死に行く者の名など聞く必要はありません。 Well, this fight... まあ食え食え、俺のおごりだ。遠慮すんな、じゃんじゃん食え。あんたのおごりって何よ。バハスが作ってくれたんじゃない。残すなよお前ら。あん、わかっとるがな、飯は一粒も残さへんて。あー、いい子ねガルドちゃんたら。でもいつも言ってるでしょ、ご飯は農家のおじちゃんに感謝しながらしっかり噛んで食べなきゃ。ほらほら、ファングちゃんも噛まずに飲み込んだら目よ。おかわり。ダンタかい、ダンタ食え。まあ、ビルマからよくそんなに食べられるね。君たちの胃袋は私たちの英知の及ばない高次元にでもつながっているのかな。なんや、ギャラハン食わへんのか。いらんならワイがもらうで。ギャラハンのエビフライもーらい。あげませんわよ。アリンのエビフライを俺にくれ。俺んとこのトロトロのタルタルもいいんだが、お前のウスターがけのエビちゃんも捨てがたい。あんたにもやんないわよ。この男どもはまったく、もう油断も隙もあったもんじゃない。あたしの食べ物はお米一粒、砂糖一さじだってあたしの胃袋のもの。絶対絶対不可侵領域ビーだ。うん、愉快な君たちにご褒美だ。私のエビフライをあげよう。お、ラッキー。うひょー、タルタルソースたっぷりや。おきにやで、ハラ姉さん。あらあら、ハラちゃん、うちのガルドちゃんによくしてくれてありがとう。これからも仲良くしてあげてね。お待ちになって。私はあなた方を仲間と認めた覚えはありませんわ。第一、ザンクの手下だった方を信じられるとお思いですか。だから食が進みませんのよ。ほらまた正論やな。まあしゃあない、ザンクの残虐さはフェンさんの中でも結構有名やったしな。まあワイの旦那への男惚れっぷりは生き方で証明するさかい、見といてくれや。どうぞご勝手に、ごちそうさま。キュイ、ちゃんとあなたの分は用意してあるんだから、残り物なんて食べちゃダメですわよ。なんて調子のいい男なんですの。昨日まで敵だったのに、私この人好きになれませんわ。
That's a long. ハーラーって昔からバハスと一緒にいるのよね。どんな風に出会ったの？気になるかい？うん。だって。私とあいつの出会いは最悪だったんだもん。うるせえ、まだ根に持ってんのか。その体を隅々まで調べさせてくれるなら教えてあげるけど。あ、じゃあいいです。冗談だよ。あいつとの出会いは私が妖精研究家としてまだ駆け出しだった頃だ。か弱い美少女だった私はフューリーを探しに入った森の中で盗賊に狙われてしまったのさ。か弱い？儚げな私は盗賊にとってはいい獲物に見えたんだろうね。儚げ？必死だった私は何か武器になるものはと探し、手近なところに見つけたフューリーを抜いて応戦した。まあそれがバハスとの出会いだったわけだ。かろうじて盗賊を撃退したわけだけど、非力で繊細な私にとってはただただ恐ろしい出来事だったよ。何が非力で繊細だ。最後は盗賊に泣いて命乞いさせたくせに。あれ、バハスいたのか。最初からいたぞ。しかしあの時お前の俺に対する第一声が、え、おっさん、女の子の妖精がいいだったんだからな。そうだったか。あんまり昔のこと引きずってると頭はげるぞ。それ俺に言うのか。おいアレン、妖精でもはげるのか。そんなこと私に聞かれたってわかんないわよ。お前も危ないかもね。過ぎたことを気にしすぎで。私がはげたら 100% あんたのせいよ。そしたらあんたの頭もツルツルにしてやるから。え、なになに、アリンちゃんも頭ツルツルにするの？誰がするか。Oh my god, there's so many conversation there. So, sounds pretty cool, man. So, I've said to me before, this kind of weird, are you feeling sick or something? Yeah, I'm trying to continue. Why do you have to open your mouth and read it? ハーラー、口元に何かついてるわよ。ん？ああ、歯磨き粉だ。あと、胸元にも何か白いものが。ああ、これは牛乳だ。臭くなるわよ。ハーラ、また服にこぼした牛乳を放置してたのか。お前はどうしてこうズボラなんだ。いや、他のことに気取られてたら忘れてた。まあ、細かいことは気にするな。ハハハじゃない。俺が細かいことまで気にするのはお前がズボラすぎるせいだろ。ズボラズボラって、私はそんなにひどいかね。ひどいなんてもんじゃない。俺が言わなければ風呂も入らないわ、着替えも洗濯もしないわで、およそまともな人間の生活じゃなくなるだろ。うわ、それはひどいわね。私なら自分で耐えられなくなりそうですけれど。そうかい。まだあるぞ。あれは数年前、お前が研究に没頭していた日のことだ。俺がお前の部屋を掃除していると、ベッドの下にふわふわした毛の生えたボールを見つけた。よーく見るとそれはカビの生えた桃の種だった。ひー、ありえません。お前はどうしてあれを放置できるんだ。大丈夫、死にはしない。大丈夫の基準が大雑把すぎるだろ。こら、お前は甘やかしすぎた俺にも責任があるかもしれない。これからは厳しくするから、そのつもりでいろ。まずは部屋の掃除からだ。わかった。じゃあこの本の続き読んでからでいいか。まあいいだろ。続きが気になると集中できないからね。こうして甘やかされてきたのね。垣間見ましたわね。いやいや。まあ、エンパさん、can we really trust Galdo? I sure we can trust him. This song that make me happy, but I don't want to be deceived by him. No, it's not gonna deceive us. It's my Desi and my. What's his name?
apprentice. Then I'm imagining her. Why are you so late? You're gonna brush me and wash me and fuck you. I respect you if you didn't act like that whenever someone complained to you. Two is. Well, I'm interested in doing you a fate thing from now on. You could do that. You see how amazing I am, but kind of annoying. But so Luf, let's be pal and make a swear recommend. Recommend without my permission. Yeah, you heard about. So kind. Thank you for my godly chance. Stop it. Please be nice with Godly Chan from now on, okay? Yeah. It's okay, I don't think I'm sorry about it. Yes, it's a piece of shit, seriously. Didn't even give me a chance to set off with very fucking hair. What the hell? Really, Harry? God damn it, you. Well, let's see. So, もそも, 女神と邪神って何なの? いきなり高度な質問だな。だってお客さんがいなくてちょうど暇だったんだもん。お兄ちゃんたちは女神を復活させようとしてるんだからきっと詳しいんだよね。もちろんだ。教えてやれアリ。また私に丸投げして。知らないの？だから光と闇が。お困りのようだね。私が教えてあげようか。おう、頼んだ。女神と邪神はもともとは仲のいい夫婦だったんだ。本当？ああ、本当さ。夫婦の間にはたくさんの子供もいた。山の神、海の神、火の神、水の神、他にも風呂の神、台所の神、トイレの神なんかがいた。おい、これ本当か？嘘に決まってるでしょ。ところがある時、夫婦は些細なことからいさかいになってしまう。些細なことって？味噌汁の具の好みだよ。女神はジャガイモを入れるのが好きだったけど、邪神は嫌いだった。俺はずっと我慢していたんだと、ついに怒った邪神。なら最初からそう言ってくれればいいじゃないと女神も怒った。こうして二人の関係は急速に悪化し、離婚に至ってしまったのだったと。へえ、だから女神と邪神は仲が悪いんだね。そうそう、可愛さ余って憎さ100倍ってやつだよ。細かいところは省いたけど、大体こんな感じだね。やっぱり妖精研究家はいろいろ知ってるんだね。そうだ、今度欲しい専門書とかあったら私に言ってよ。値引きはしないけど、どんな本でも入荷してあげる。お、じゃあその時はお願いしようかな。それじゃあ毎度。あら、助かったわ。でもよくとっさにあんな作り話ができたわね。感心しちゃった。大したもんだな。俺も思わず信じそうになった。それはあんたが単純すぎるだけでしょ。ところでさっきの話、作り話にしちゃやけにリアルだったな。味噌汁のくだりなんか特に。さっきの話全部作り話だと思うかい？え？真実は神の溝知るってことさ。 Well, what an interesting story. So, I think that's long enough because there's so many conversations in this bit. So, yeah, I hope you guys enjoy it. See you guys next time. Bye.